皆さんこんにちは。今日もタキミチャンネルをご覧いただきましてありがとうございます。今週もですね、1週間 Vlog を撮っていきたいと思います。前回ね、1週間 Vlog 撮ったら結構面白いってコメントいただいたんで、また1週間撮っていこうかなと思います。私のなんてことない1週間始まりますが、なんとなく1日ちょいちょいちょいと回していきたいと思います。本日はですね、私トークイベントに来ております。いろいろなことの勘違いでございまして、時間を遅れて入ってしまいまして元岡さん焦ってまーす。ファイト、ファイト。早くメイクして、早く打ち合わせして、早く出なきゃいけないの急ぐよ、まあ、そんな感じで撮っていきたいと思います。ね、本当ですよね、久しぶり。確かに久しぶりかな。ねえ、どうですか意気込みは。うん。どういうことか。それでは今日のファッショントークショースタートしていきたいと思います。お迎えするのは滝沢真紀子さんと今尾麻子さんです。どうぞ大きな拍手でお迎えください。農産の育休中に私悩み相談行きましたよね。はい、悩み相談に行ったことあるんですよ。農産ですか。はい、なんかそんなこともありましたね。ありがとうございました。すみません、ちょっと立ち上がっていただきまして、ご飯食べに参りました。ひろしくんです。しんすけさんです。みかあなたは、ね、世界の藤原ひろしです。美味しいお寿司食べに来たの。美味しい。ひろしくん、視聴者の皆さんに一言どうぞ。こんばんは。私は私のことどう思いますか。綺麗だと昔私のことめっちゃブスブスじゃ言ったじゃん、ひろしくん。めちゃめちゃ綺麗だ。かれこれ、ひろしくんとはもう20何年、24、5年ぐらい。すごいね、いいなぁ、羨ましいなぁと思ったこと一回あった。何？しんちゃんの肺に穴が開いた時に大阪で入院して、うん、その時にすぐ駆けつけてえぇ、ー、それこんなにいろいろあるのに、それ彼女が欲しいと思ってそこだったの。22年ぐらい前だった。あれは結婚してない、結婚してない、まだ結婚してないから、うん、20、いやでも23、4年だね、前だね。そんな彼女欲しいと思ったの。初めて聞いたな、初めて聞いた。いいエピソードでしょ。うん、結構古い情報来ましたね、ひろしくん。結構どうでもよかった今の。どうでもよくないよ、そのぐらい優しい人だったな。そうです、私でしょ。優しいっていうか愛だよ、愛、愛わかる、ひろしくん。わからないです。はい、今日は土曜日です。まあ今日はお休みなので少しゆっくりめに起きまして、はい、今から自宅で YouTube 撮影をしたいと思います、今日は。私はですね、結構休みの日もですね、平日撮れないような YouTube を、まあというか平日大体撮影してるんですよね。なんで YouTube を結構たっぷり撮るみたいな時はなかなか、なんか休日じゃないとできないんですけど、今日は YouTube 撮影をちょっとしていきたいと思います。で、 YouTube を撮り終わったら、なんかもし時間あったらちょっとその辺プラプラっと行きたいなと思ってるんですけど、とりあえず YouTube 撮ってしまいたいと思います。はい、そんな感じで YouTube の撮影の裏側といいますか結構自分でやってんですね、そのセッティングなんかも撮っていきたいと思います。夜になりまして、昼間は結構のんびり YouTube 撮ったらちょっと疲れちゃって、うーちゃんの散歩がてら近所のご飯食べに来ました。うーちゃんのご飯も、うーちゃんもご飯に来たよね。なんで乾杯しよう。はい、せーの、乾杯。歩ってきたお散歩スタイルで、来て、ベリーネイビーも出てました。いろいろ撮影して、何撮影したか自分でも思い出せないぐらい撮ってから、食べながら自分をチェックしていきたいと思います。はい、と思いましたらば、と思いましたらば気分転換にドライブに行きたいと思います
夫の好きな古い車に乗ってライブ行きます。おはようございます。今日は日曜日の朝なんですが、ウォーキングから始めたいと思います。ウォーキングは週に本当に何度かやってるって感じです。朝さっぱりしたいのでウォーキングしたいと思います。はい、ウォーキング終えて着替えました。ちょっとインテリアショップちょっと見たいなと思ってます。少し今日のね、夜一緒にご飯食べる方に私は手土産は買ってあるんだけど、あとちょっと音のお店のものからちょっとプレゼント探しに行こうかなと思います。あ、インテリアっていうかさ、なんかちょっとした花瓶が欲しいんだよね。なんかちょっと見に行こうと思います。これかわいい。お花を見に来ました。クリスマスのお花、すごいいい、素敵、ありがとうございます。いいの買えた。はい、夫のお店にやってまいりました。あ、プレゼントするもの、なんか探すんだよ。お、これやっぱり欲しいな私、これモコモコ、これいいんじゃない、喜ぶんじゃない。たまにね、お店来て私も調達するんです。これやっぱり欲しいな、あったかそう。これモコモコ、モコモコ先生です。こんな感じでユーカリを植えました。かわいいね。なんかさ、いつもここすごい大きな枝物がいつも飾ってあったんですけど、これからクリスマスの時とかクリスマスツリーと何かってなった時に、クリスマスツリーが結構大きくなったりするとバランスを考えるとちょっと低くてもいいのかなと思って、低くてボリュームのあるものを探してたんだけど、これなんかとってもバランス良くて、たまたまいいの見つけました。よかった。今日はそんなお買い物しました。おはようございます。今ちょっと7時ちょっと前です。今日はですね、ユニクロの広告の撮影に行きたいと思います。ユニクロ結構何シーズンかやらせてもらっていて、今日もやりますけど楽しくお仕事をしたいと思います。でっか。あんたのお弁当みたいな。わかる。わかるでしょ。みんな見てたけど、見てたよね。ジョベンさん大好き。結構参考にされてますもんね、ジョベンさん。あ、そうなんだ。そうそうそう。だから私、塩地さんのさ、あそこも行ったもん。アトリエ。うん。近くで。正月どうするの？あ、もうなんか日本に行くばっかりやん。また頑張るの、あれ、テーブルセット。あれさ、頑張ってるように見えるけど、頑張ってないから。いや、頑張ってるようにしか見えないから。並べてるだけなんだよね。あんなさ、木どっから買ってくんの？何あの、バカでかい木をさ、走ってんだよ、いつも。あれどこで買うの？あれどこで買うの？意外と知りたい人多いはず。お花屋さんで頼むよ。持ってきてくれんの？そう。持ってきてくれんの？運べないわ、あんた、こんなだよ。いや、だからどうやって買ってんだろ、この女と思いながら。どこで切ってきたんだろうと思うね。代々木公園で切ってくるわけじゃないの。ねえ、さすがに。違法よ、違法です。違法です、ごめんなさい。食器だよね、多分。そう、食器。食器なんだと思う、あんたんちは。本当に食器とか、まあ、インテリアとかも全体的なセンスいいから。まあ、でもね、食器も作りましたし。え、いつの間に？豆皿作りました。ねえ、ねね、私3年前に言ったのよ。そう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 。ここのマネージャー様と社長さんに、ね、あんたたち食器絶対作りなさいよって言って、うん、いやもう無理よ、忙しすぎてって言って、3年越しでやっとできた。そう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 。やっとできた。もっと早くやりなさいよ。この動画がアップする、うん、あさって発売。うーん。ピザ食べるかしら。可愛いじゃん。うん、かわいい、嬉しい。お楽しみによ、みんな、うん、留学に行った子供たちでしょ、うん、帰ってきたらやっぱさ、なんか和っぽいことするの。朝ごはんがひたすらご飯よ。パンは嫌だと。パンは嫌だと。あとじゃがいもは絶対触ってくれるな。肉じゃがも絶対ダメだ。イギリスの主食、芋多めだから。かわいい、もうこれで、できた、できた。このシラス素敵でしたね。いやお疲れ様でした。ありがとうございます。
仕事終わってピラティス行って帰ってきました。そしてうーちゃんのお散歩行ってきたよね。うーちゃん、うーちゃんおいで、うーちゃんおいで、うーちゃんの散歩行ってきましたよ。今ね、うーちゃんね、うーちゃんぽ行ってきましたよ。それで戻ってきたらこんな感じで荷物がまたたくさん届いてます。これはね、明日 YouTube とかで撮る、ものだったりして、あとはこっちは靴とバッグ 4足ずつ入ってて、これまた仕事で使うもので、そういうものを結構さばくことが仕事から帰ってきて、あとは家でやることを結構あったりしているんですけども、 YouTube にしても Instagram にしてもいろんな仕事やらせていただいてるんですけど、私なりにすごい1個ずつ丁寧にこだわりを持ってやりたいなという気持ちでおります。はい、そんな感じで明日用の仕事また頑張りたいと思います。今日は火曜日です。今からね、 YouTube の撮影を家でやります。これ見て、今日クリスマスのね YouTube を撮ろうと思いますので、ユニクロのカーディガン来ました。今から勝さんと聖子さんが来て YouTube とリール撮りたいと思います。それでは今日も頑張りまーす。お腹すいた、一回お昼いただきます。滝沢さん、何回食べたか、4回目ですね。4回目かもしれない。うまい、お腹空いてるから、うまい、うん、デザートを聖子さんが買ってきてくれた。リンゴ飴、これは切るかも。リンゴであって飴であるってこと、うん、うん、お、美味しい。わ、よかった。すごい。何これ、こんなの若者の食べ物だと思ってさ、リンゴは普通に食べるが一番とか思っちゃうじゃん。思います、私も思ってました。カレー美味しいね、うん、これで食べたらもう一回仕事してで夜は今日はインスタライブに着替えていきたいと思います。でもその間にゆーちゃんの散歩もちゃんとするからね、うん、今じゃない。はい、現在6時になりました。ゆーちゃんのお散歩行って、そして今バナリパに着替えて、今からバナリパのインスタライブに行きたいと思います。はい、あと1分ぐらいでタクシー来るので乗り込んでいきたいと思います。ひろみちゃんです。滝沢です。ご覧の皆さん、はい、ありがとうございました。ありがとうございました。ぜひいろいろご覧ください。じゃあお疲れ様、おやすみまた明日の早朝にお会いしましょう、はい、おはようございますおはようございます。開店前にセターにやってもらいました。そうですね、こちらジャンミドロッシュのポップアップに伺います。昨日楽しかったですか昨日の後10時半までマックにいたお友達と食べちゃった、ナギと食べちゃった、クライアントじゃない、もうデブ食、もうなんか忙しさでちょっとストレス食いみたいにしちゃった。そうですよね、ちょっと今週ナゲットで乗り切りましょうしのしんちゃんです。ボッテガにやってまいりました。ボッテガの何周年、銀座5周年です。銀座店5周年も経ったの、はい、なんかあっという間じゃん。あっという間ですね。でしかも和州のデザイナーに変わってから、うん、一番初めの店舗が、あの内装が変わったのがこちらになってるので、それも楽しみいただければ。すごい素敵。おはようございます。なんかとにかくひどい散らかりを、今日のお仕事は午後からなんで、ちょっとその前にもう年末に向けてちょっと気になるところを掃除したいなと思ってます。午前中のうちに。一つ気になるところはあそこの中やろうかななんて、あちこち開けてたらすごいいっぱいやることがあったんで、一つずつ解決していきたいと思います。子供たちが年末に帰ってきて大丈夫なように、いるものいらないものを整理したいと思います。そういえばさ、この中もやりたいんだった。この引き出しの中は子供の下着とかも入って、私の下着とかも入ってる。いや、順番でやります。
次は洋服の部屋ちょっと片付けたいと思います。さっきの私の掃除のボロボロから綺麗にしていただきまして、ひどかったね、私のボロボロが仕事モードの一気に綺麗にしていただいて、いい、ありがとう元岡さん。どうしてこんな道でやってんだろう脇道でやっております。 OK Let's go。 ジャナさんです。ジャナさんさんです。ドライブのデザイナー。はーい Thank you なんと素晴らしくない、この経験。本当ですね。これがジョナさんの作品を教えてくださったメダカを作る、楽しい。メダカもいる。日本中の方が作品。